ちゃんと羽ばたいています。プリミティアプレイヤーエールです。今回は羽ばたき飛行機を作ってみようと思います。以前にも作りましたが、新たな素材を使ってより元気よく羽ばたかせてみたいので、うまくできたらチャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。まずは羽ばたきの仕組みからですね。普通に上下に動かすだけでは翼を上に動かしたとき高度が下がってしまいます。なのでこんな感じで上に動くときは翼が傾いて空気抵抗を軽減する必要があります。そして下に動くとき私を浮かせるだけの空気抵抗も必要なので24枚の軽量プラスチックの板を重ねて空気抵抗を増やしました。両手で振ると私が少し浮かぶ感じがします。走ってぶら下がっても滑空することができました。それからこちらの翼にベアリングのバネを取り付けましょう。中心に取り付けるために枚数を1枚増やして25枚にしています。よし、バネの動きのおかげでしなやかに翼が動いて上に動かすときより下に動かすときの方が抵抗が増えているはずです。こちらをモーターに取り付けて電気で動かせるようにしましょう。モーターの軸にもバネをつけて電気が流れていないときは元の位置に戻るようにしています。こちらに電気を流すと、バッテリー1本ではわずかしか動きませんね。だったらコンデンサならどうでしょうか。おっと、弾け飛んでいきました。前の位置が悪かったので、取り付け直して、もう一度試すと、今度はちゃんと羽ばたきました。こちらを古代の軽量プラスチックでできた操縦席の左右に取り付けて、同時に動かせるようにしましょう。お互いにモーターが発電した電気が逆流しないように、砲鉄鋼を挟んでいます。二つ同時でも問題なさそうです。次は地面に下ろして、私が乗った状態で電気を流すと、飛び跳ねてくれました。でもこれでは1回しか羽ばたけないので、バッテリーを10本、トリガースイッチにつなげたものをつけて、トリガーを引くと、ダメですね。明らかにパワー不足です。そこで、トリガースイッチとバッテリーの間にコンデンサを挟みました。なるほど。これならコンデンサに電気が溜まるのを待てば、いい感じに羽ばたくことができました。でもタイミングよくトリガーを引くのが大変なので、水晶を挟むことで、決まったタイミングで電気が流れるようにしましょう。よし、これならトリガーを引きっぱなしにするだけで、羽ばたくことができました。早速乗った状態で、試してみると、羽ばたいてはいますが、全然浮かんでくれません。この構造だと浮力不足みたいです。そこで翼の角度をバネで制御する仕組みを内側になるように調整することで今までより傾けやすくしました。こちらを動かすと、かなり元気よく動いているんじゃないでしょうか。早速乗ってみると、私は元気よく飛び跳ねていますが、全く浮かび上がりません。このままではどうしようもないので、場所を変えましょう。戦闘ヘリに乗って空中遺跡に向かいます。でも高度が足りなかったので、ロケットを使って下から上に飛んで、空中遺跡の上に乗ることができました。こちらに羽ばたき飛行機を呼び出して、空中遺跡から落下しながら羽ばたいてみましょう。そうすると、いい感じの動きです。でも、肝心の高度の方は
ぐんぐん下がっていきますね。この羽ばたきの仕組みでは、上昇することはできないみたいです。そこで、もっとゆっくり降下させるために、固定した翼を追加して空気抵抗を上げましょう。これならどうでしょうか？元気よく羽ばたいてはいますが、やっぱり下降は止まりません。まだこの翼では浮力が足りないんでしょうか？そこで、左右の翼に12枚ずつ、軽量プラスチックの板を追加して、さらに空気抵抗を上げました。こちらで羽ばたいてみると、なるほど。強い空気抵抗のせいか、羽ばたきがおかしくなりました。全く上昇していませんね。もうこれはどうしようもないので、無理やり上昇させるために、ロケットエンジンを追加しましょう。トランジスタを使って、翼が上に動いている間だけ、噴射するようにしました。でも地面で噴射させながら羽ばたいても、ワクワク変な動きをするだけで上昇してくれません。踊っているみたいで楽しそうです。今度は空中でこちらを試してみると、やはりダメです。どうやらロケットエンジンと燃料の重量が邪魔になってるみたいです。そしてトランジスタを外して噴射し続けるようにすると、やはりこれでも上昇しません。でも噴射している炎の動きで、羽ばたきに合わせて操縦席が上下しているのがわかりますね。これはもう上昇は無理っぽいですが、もう少し上がきましょう。バッテリーの数を22本に増やして、コンデンサを早く充電できるようにしたら、水晶のサイズを小さくして、羽ばたく間隔を短くしましょう。上昇の邪魔になりそうな固定した翼も外しています。これならさらに激しく羽ばたくことができそうです。早速空中で試してみると、あれ？羽ばたくタイミングが左右でずれて不自然な動きをしています。それでも意外と長距離を滑空することができました。試しにもう一度やり直してみると、羽ばたきのタイミングがバッチリあって、それっぽく見えますね。そのまま私が機体をひねって、方向転換してみると、ちゃんと羽ばたいています。実際には、羽ばたきながら滑空しているだけですが、見た目を羽ばたいて飛んでいるように見えるんじゃないでしょうか。上昇できなかったのは残念ですが、これで羽ばたき飛行機は完成です。カメラを固定して、旋回性能を見てみると、おっと、タイミングがずれるパターンです。そのまま進んでいくと、なんだか動きが怪しくなって、勝手に壊れてしまいました。こういうパターンもあるんですね。ちゃんとタイミングよく羽ばたいてくれるときは、私が操縦桿を持って左右にひねるだけで、スムーズに方向転換できました。遠くで小さく見える姿は、蝶々っぽいかもしれません。そしてここで気づいたのは、羽ばたかずに滑空した方が、明らかに飛距離が出ることです。動く翼がうまく風を切って、グライダーのように、スムーズに滑るように進んでくれました。羽ばたくパターンだと、明らかに距離が落ちるので、羽ばたきは完全に無駄な動きだったみたいです。ちなみに私の視点だと、こんな感じです。秒速10メートルほどのスピードになったところで、羽ばたくたびにスピードが落ちてきました。そのまま地面に近づいていくと、秒速5メートルくらいまで落ちて、着地したところで、ぶっ壊れてしまいます。では最後は、こちらの羽ばたき飛行機に乗って、行けるところまで行ってみましょう。羽ばたかずに滑空していくと、おっと、勝手に片方の翼が折れました。それでも、片方の翼だけで滑空し続けることができます。
これはこれでかっこいいですね。気を取り直してもう一度。今度は壊れずに、スムーズに滑空していきます。そのままかなり遠くまで進んで、申し訳程度に羽ばたきながら、着地することができました。それでは、たくさん羽ばたきすぎて、お腹も空いてきたので、スライムを用意して、燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。よし、スライムを美味しそうに焼けたので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた、羽ばたき飛行機さんにも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは皆さん、まー